Tap here for your language. ストレッチするだけで、一回でもお腹がぺったんこになるメニューを紹介していきます。Frog Bone Stretch です。まずは寝た状態で足の裏を合わせましょう。腰を床につけたり、戻したりします。骨盤を起こして床に腰をつける。緩める。こういうことを繰り返しています。もし腰が床につきにくい人は、ちょっと足をね、持ち上げてからつける感覚を分かった上で足を開いて同じようにしてください。こういう動きです。 OK、 今度は足を内側に両方倒して、こういう動きです。ね、起こす、緩めるっていうことを繰り返してます。腰がつく感覚はね、わからない人もやっていけばできてきますので、まずはね、わからないままやってください。腰が硬かったりね、股関節周りが硬かったらうまくね、骨盤が起きないんで、今度は片方だけパカッと開いて同じように動かします。お腹を引っ込めるとね、腰が床につきやすくなります。よく体を起こしていく腹筋運動で体が持ち上がらないよっていう人は反り腰の人が多いので、この運動がね、一番初めにやるとおすすめです。スマホ見ながらね、できますので、リラックスして行いましょう。はい、今度は反対側で同じように骨盤を動かします。慣れてくるとね、骨盤を起こしていく時間を伸ばしていきますので、最後までやっていきましょう。今度は膝を上に上げたまま腰つけておきます。起こしたまんま、ちょっと足をね、動かしたらちょっとこうなると思って、またすぐ戻して、こういう動きをしながら骨盤を起こしたまま、床から離れないようにやってみてください。もし骨盤がね、倒れて隙間ができたら、すぐ足を戻しましょう。OK、 今度はね、交互に膝を倒していきましょう。これも骨盤を起こしたまま、真ん中になった時にね、ちゃんと腰が床ついてるように動かしてください。こういう細かい動きをね、やっていくと、お腹の引っ込んだ姿勢がね、体に身について、また反り腰にならないようにね、
体がキープできますので、オッケー。で今度はね、膝曲げて片足伸ばして戻しましょう。骨盤がね倒れないようにキープ。もし伸ばして骨盤傾いたら、この辺で戻してください。倒れる手前で足を戻す。ゆっくりゆっくりね、骨盤が倒れて反り腰にならないようにね、保つ筋肉がね鍛えられます。じゃあ一回足を伸ばして腰をね揺らしましょう。今はね骨盤がね倒れててもいいです。はい、緩めましょう。今度はね、足を上げているので骨盤がさらにこうなってます。このままキープ。多分膝伸ばすの辛いんで、たまにね休んでください。休んで伸ばす、伸ばす、休んで起こす。足上に上げた時はしっかり腰をね床に押し付けてください。ちょっとこのお尻もね持ち上げるぐらいの感じですね。床に足を引っ掛ける。上の足がね、少し曲がっててもいいです。足をね、上げるときにしっかり骨盤も一緒にぐーっと起こして、もうぐーっと起こす。今度は両足でグッと伸ばす。こういう感じ。ちょっと腰に詰まっていって腰の隙間を入れる。慣れてきたら腰の隙間できないように動かす。力が弱ってきたらたまに骨盤倒してもいいです。押す、倒す、押す、 OK。 今度お尻を持ち上げましょう。もう骨盤起きてるんでね、このまま足をね動かします。足を上げてさらに起こす。骨盤の動きです。どうですか、皆さん。
今度はね、今の足肩幅で押し上げて、お腹をちょっとね、さすっていきます。軽くね、へそ下ぐらいを緩めましょう。もし上げとくの疲れたらね、たまに下ろしていいです。これ便秘改善にもね、すごくいいですからね、もみもみしましょう。今度はね、同じようにお尻上げてお肉をつまみます。腹の肉をギュッとつまんでね、ちょっと引っ張るようなイメージ、グググググッと引っ張りながらね、揺らすようなイメージ、お腹の筋膜をね、剥がしていきましょう。お腹の脂肪が取れやすい人は柔らかいですからね、掴みにくいよとかね、硬いよっていう人はちょっと燃えにくいんで、しっかり筋膜剥がしましょう。今度はね、手は頭、このままね、ちょっと起きたら戻る、クッと起きたら戻る、この足開いたね、腰を床につける感覚を作ったまま、こういう状態から起きる。起こしたまま膝つけてから体を上げる。やってみた方はコメントで教えてください。